よし。よし。とりあえずまずドライバーティーショット。吹き流し正面。うわあ、開いた右。これは入ったね。ちょっと帯っぽいです ね。入ったね。はい。よいしょ。まあ大丈夫やね。これはね。はい。はい。ちょっと右やけども。はい。はい。残念。まあ僕なりの今日のテーマのスイングは失敗やったっていうことやな、はい、あ、ちなみに今日はどういうテーマだったんですか、はい、今日はですね、はい、あのもう全部、出だしを手からじゃなくもうこの、はい、極端に言うたらもう、はい、このね、うん、肩から入るイメージで、はい、全部肩から入れていく感じで、はい、試してるのよ。指導しようと。なんかそれは、はい、なんかこう誰かのスイングとか参考にされたんですか？超我流です。自分で。自分で。はい、はい、自分で。それは練習してる時とかに思いついたってことですか？そういうことです。そういうことです。それがだから全部一緒のような球出てるでしょ。そうですね、はい、右に。まあ練習でうまいこといったからやってんねんけど、はい、まあコース出たら全然違うよね、やっぱりね。もうほんと超悪いやけど、まあ極端に言うたら、はい、今まではまあこうい要するにこういってこう体回しててんけど、はい、まあ手からいってこう回しててんけど、はい、もうここは考えずにもうそれこそまあゆるゆるやわね、うん、でこっからもうこうついて勝手についてくる感じ、勝手についてくる感じで、はい、まあゆるゆるです。なるほど、それをちょっと試してみたくなって練習場で成功して、はい、今日コースで初めて、はいはいはい、まあでも疲れないし体疲れないし飛ぶしやっぱり、ただまあ方向性はあんまり良くなかったんけど、うん、でもそんなことやってるのがおもろいんですよね。はい、でも、はい、いや、うまくいかないと面白くないね、俺の場合は。いや、もちろんそうです。ああですけど、ああ、やってみたら分かりませんやん。そうなのね。この間調子良かったのに、ホトちゃん、いじる必要ないやんって、ああ、ね、ああ、他人は言うかもしれないですけど、ああ、勝手に自分で思いついたことをやってるのが、これがの正しいアマチュアゴルフ。正しいアマチュアゴルフ。そうなの、そうなの、はい。まあ俺はもうそうやってずっとやってきてるから、はい、まあまあそれでいいねんけど、はい、でもやっぱりスコア良くなりたい。もちろんもちろん。なりたいから自分でこういろいろとやってるんですもんね。やってんねんけどね。はい。左、うん、ちょっと木の裏ぐらい行ってもたかな。これ前出たかどうかですね。あ、うわ、そっちか。あれ、そっちに乗ったな。ああ、そうです。そっちの、はい、サブグリーンの、そっちに乗ったな、ね、はい。そっちに乗ったな。よし。よし。
よし。よし。よし。あ、弱いな。うん。ちょっと弱かったね。当たりが悪かったです。はい、変なとこやった。きっちり。ずっとちょっとショート気味やから。うん、ちょっと強めに打ちました。でもいい感じでしたね。うん、ナイス。ありがとうございます。でも OB やったんで。スコア何だと思いますか？OB やったんで、はい、8ですか。ということはほんまや、はい、新たな法則ができました。嫌な法則できたな、はい、トリ、ダボ、ボギー、パー、はい、ボギー、ダボ、トリ、はい、そのままやん、はい、どうなってんのこれ。ほんまやね、はい、綺麗に。だから今入れと思ってたんですよ入ったらトリで終われるから。いやもうその前に入れって思って。いやね、いや惜しかったですけどね、ダボパッドもね。そうあれを入れって思ってもらわないと。はい、あ、これ新たな法則できたと思って。いやもうそんな法則嫌やわ。四遊でとりあえずその三本の木越えてフェアウェイ目指したいと思います。はい。ちょっとティーは軽くやりたいと思います。OK。これも当たりでも、まあ結果まだ大丈夫。ちょっと右ですが、はい、はい、もうここでもほんの旗がわずかに見えるだけ。エッジ55です。エッジ55、はい、上り入れて。そうですね、入れて、はい、55、65ぐらい打つつもりでいいんじゃないですか。手前かな。いや手前かな。まあ、でもピン方向でしたけどね。方向は方向。手前。え？ピン方向やったのね。あ、ピン方向にバンカーあったんだ。うん、ありますね。なるほど。しかもちょっと低かったですもんね。そっかそっか。うん、でももう被ってたよね。そうですね。そうやね。そっかそっか。なるほど。あー危な、ちょっと奥やけどもセーフ。止まりました。止まりました。めっちゃちょっと薄かったからなんか跳ねた感じやったよね。
ナイスタッチ。タッチはまあまあね、曲がりが難しかったね。なんかどっちもある感じで。そうですね、うん、だから一応まっすぐ狙ったつもりやけど、ちょっと左行ったね。こういうのもちゃんとしっかりね。危ない。なんとか入れました。ボギーですか。はい、はい、法則が破られました。いや破っていいのよ破っていいのよ。法則やったらダボなんでしょ。はい、いい破り方よ。でボギーで、はい、次パーで上がるんで、はい、もう49で上がらせてもらいますから、はい、もう50は嫌なんで。お願いします、ね、いくらなんでもお願いしますね。任して、はい、任して。1年で最後なんですよお願いしますね今年の締めくくり、はい、このホールに全てかけてみろ。はい、マジで。わかりました。よし、吹き流しね。うわ、バンカー方面、バンカーか、バンカーまで届かんか。まあまあバンカーでもバンカー方面です。はい。本当に見事に全部同じ球ですね。いやね、そうやね、ほんまに。ね、だから、うん、ある種なんか、うん、ボール位置とか何かを変えたら。そうやね、そうやね。だからそれをちょっとなんか探してんけど、うん、全部結局一緒やった。うーんでも OB とかじゃないと思うんで。あ、そこまで行ってないですね。はい、だからパーで上がれる可能性はまだありますから。バンカーですかね。まさかの左のバンカーやったね、はい、もうでもパー取るにはやっぱりグリーンに。うまい。止まって。うわー止まらんか。うわー、そっち何。よし、58で。よし、うわぁ、はい、このショット自体はまあまあでしたけど残念。はい、ありがとうございました。最後はダブルボギーでした。どうもありがとうございました。いやー9ホール難しかったです。
まあ先に言いますとスコア的には、51ということになりました。いや申し訳ない、本当にもう自分が一番悔しいですね、これは。なんとなく、はい、この令和5年、はい、振り返ってみますと、確実に令和3年、はいはい、4年よりは、うん、バーディーは、うん、多分増えてるんですよ。そうなんや ねバーディーだけの数は増えてるけども、うん、スコア自体は変わらない。でショットも、はい、すごくこう、うん、ドライバーでもこう、うん、ビシッとした球も、はい、出ますし、うん、あの方向性も良くなってきていると思うんですけど、うん、何かこうスコアにつながらなかったりとか、はい、どっかのホールで大叩きしたりとか、シャンクをしてしまったりとか、はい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 、いろんなそういう課題が見えた1年だったと思うんですけど、うんうん、確かにおっしゃる通りでございます、はい、なんかいや自分の中ではあいい感じやなと思って、次行ったらもうちょっといいスコア出んのちゃうかなってやっぱり自分に期待してしまって行く回数どんどん多かってんけど、はい、だからその気持ちになるっていうことは自分の中であ結構上達してるなって思っててんけど、実際蓋開けたらそこは変わらない。そうですね、なんかそういう意味では、うん、今年1年は、うん、そういったこういろんな種まきというか、はい、あの次への向けた爆発のね、うん、前に向けた、うん、ちょっとこう一回かがむ年だった気もしますので、うん、ぜひそうやね、そういう2024年は、うん、あのジャンプというか、はい、かがんだ溜めたパワーをぜひ吐き出していただいて、いやほんまやわ、もうマジで、はい、だからもう本当に僕はもう皆さんもそうかも分からんけども、それぞれで、自分自身でいろいろ試したりとかして、あこんな面白いな、これうまいこといくんちゃうかとか言って練習してコース出て試してダメ、ほんでもう一回やり直しの繰り返し、これが面白いねんけど、いい加減ね、結果を出したい。そうですね、だからもう本当に2024年は、はい、来年は本当に結果を出していきたい、はい、いきます、お願いします、はい、そのためには、はい、またいろんな方に、はい、お世話になると思います。またぜひ東と西ありますんで来たいと思いますんで、その時はまたよろしくお願いします。本日はどうもありがとうございました。良いお年を。今日はですね、キャディバッグを、はい、探しに来ました。あ、ちょっと待って。これってどこ見ていこう。ベルディングをまず見ようか。じゃあ、はい、なあ、そうですね。はあ、ちょっと今日来てよかったな。ちょっといやほんま。チャンネル登録お願いします。